はい、いや、そうです。ウォーフレームやっていきます。ということで、今回はね、シンジケート効果とは何ですか的な感じのね、質問をかなりいただくんで、せっかくなんでやっていこうかなと思います。でね、今日の開幕のネタはない。茶番はない。で、大前提として、まずシンジケートごとに、効果が変わっていきます。で、1勢力ごとに3つ効果がありまして、で、まずは1つ目、範囲ダメージ。周りの敵に対して範囲ダメージを与えますよっていうのと、あと回復タイプ。そう。例えばヘルス回復だったりだとか、シールド回復、そしてエネルギー回復っていうのが、1つついてますね。さらに、もう1つ、特殊効果として、まあ、パルクールの、速度アップとか、あと移動速度アップ、そしてシールド、最大シールド容量を、増やす効果だったりだとか、エネルギー容量をね、増やす効果だったりだとか、勢力ごとにね、またそれも一つずつついてますといった感じです。三つ効果があると。一つの勢力ごとに、三つ効果があると思ってください。で、どうやったらシンジケート効果を発動できるのかっていう話なんですが、こちら、シンジケートの方で手に入る武器固有の増強をモットー装備するか、もしくはこちら、シンジケートの方で提供されている、武器ですね、セカンダリーウェポンか、もしくはプライマリーウェポンを装備することによって発動できます。ただし近接ウェポンはね、発動できないといった感じで、近接ウェポンはね、一つ例外があるんですが、レッドベルはちょっと例外なんですけれども、シンジケート効果は発動できません。現状はね、現状は発動できないと。ただし、特殊効果はあります。で、次、具体的な話なんですけれども、多分ね、安尾が時々使ってる武器で、例えば、プライマリーウェポンランキングとかでね、結構、シンジケートを話したと思うんですが、なんかね、右下の方にね、なんか変な、シンジケートのマークが出てると思うんですよね。そちら、敵を倒すことによってね、どんどん、そちらのゲージが溜まっていって、最大まで溜まったら、そのシンジケート効果が発動できるといった感じですね。ただし任意でね、発動できるわけではなく、もう溜まったら強制的にそちら効果が発動しちゃうんで、そこだけちょっと注意してください。で、次に具体的にね、ちょっと効果を説明していきます。まずはスティールメリディアンから説明していきます。ダメージタイプは爆発ですね。爆発を周りに撒き散らすと、で、状態上を 100% ですね。ただし、スタンするかどうかは確かね、100% じゃなかったはずです。スティールメリディアンだけちょっとね、特殊で。で、次、回復タイプなんですけれども、こちらはね、ヘルスが回復しますね。で、次、特殊効果は 25% アーマー増加ですね。で、次、ヘクシスの、説明なんですけれども、ダメージタイプはガスですね。ガスを撒き散らすといった感じで、次、回復タイプがスティールと同じでね、ヘルス回復ですね。で、次、特殊効果がちょっと違っていて、25% パルクール速度ですね。こちら、パルクールってどういうことなのかっていうとですね、ローリングやら、あと、バレットジャンプとかですね。で、次、セファロンスーダなんですけれども、こちらかなり効果が良くて、ダメージタイプは磁気ですね。こちらはあんまり良くないんですが、回復タイプがかなり良くて、エネルギーを回復してくれます。25% エネルギーを回復してくれて、さらに特殊効果で、25% エネルギー容量をね、増やしてくれます。で、次、ペリンなんですけれども、ダメージタイプは放射ですね。で、さらに回復タイプが 25% シールドを回復してくれて、特殊効果の方が、シールド容量を 50% 増やしてくれます。で、次、レッドベールなんですが、こちらかなり効果が良くて、感染ダメージを撒き散らして、さらに回復タイプがセファロンスーダと同じで、エネルギーを 25% 回復してくれて、特殊効果として、こちら移動速度を 10% 上げてくれますね。次、ニューロカですね。こちらね、こちらダメージタイプがかなり良くて、周りに腐食を撒き散らしてくれます。さらに回復タイプが 25% ヘルスを回復してくれて、で、特殊効果の方がヘルス容量を 25% 増やしてくれますね。ちょっと説明し忘れてたんですが、特殊効果の部分ですね。アーマー増加とかパルクール速度上昇とか、そちらの、ところなんですが、効果時間が30秒間だけ持続してくれて、
で爆発なんですけれども、爆発ダメージのところなんですけれども、半径25メートル範囲の1000属性ダメージを与えるといった感じですね。まあその属性の部分は先ほど説明した通りといった感じで、さらに状態上確率 100% の範囲ダメージを与えると。ただスティールの方はね、ちょっとスタンするかどうかは、100% じゃなかったはずです。ということで結構駆け足気味で、説明してきたんだけれども、今回の動画かなり抜け目なく説明できたんじゃないんでしょうかといった感じかな。他に説明するところがあるとすれば、あ、そうだ、こちら、一度発動したらね、10秒間だけクールタイムがあるということなんで、まあ連発できないよということなんで、そこだけ注意してください。まあ何せ今回の動画ね、実はウィキ朗読会なんだ。この画面映しながらウィキ見てただけなんだよ、この動画。ということで、以上、ヤスオでした。またね、バイバイ。